はい、皆さんこんにちは、こんばんは、しゅうりです。はい、今回はめっちゃ貯めてた購入品紹介をしたいと思います。はい、それとちょっと今声がおかしいんですよ。風邪ひいててご了承ください。はい、ではまず結構前に購入したセリアでの購入品になります。まず醜いアヒルの子ですね。アヒルちゃんですね。はい、これは黄色になります。プニプニで気持ちいいです。はい、結構あるので早めに行きたいと思います。次にこちらの不思議なクリアジェルになります。黄色ですね。青とピンクもあるんですけど、黄色が一番綺麗だと思ったので黄色にしました。多分皆さん持ってると思いますね。はい、続いてプニュグニョ卵になります。はい、金もあるんですけど白しか購入しなかったですね。こちらめっちゃ気持ちよくてお気に入りです。はい、また後でもう一個動画を撮ろうと思うんですけど、そちらも見てください。次に UFO キャッチャーで撮ったものになります。こちらの焼きたてメロンパンマスコットスクイーズマスコット全4種の2種になります。こちらの緑のものと茶色のものになります。ちょっと触りすぎて茶色の方剥げちゃってるんですけど、こっちはちょっと高反発で弾力があって戻りが早いやつですね。でこちらはすっごい低反発でもう柔らかくてめっちゃ気持ちいいんですよ。でお気に入りです。すいません、外の音うるさいですね。すいません。はい、次に本日買ってきたものなんですけど、ブックオフに行ってきました。そして父になると植物図鑑を買ってきました。どちらも410円で購入できて安かったので良かったです。それでおまけみたいな感じなんですけど、しおりを2つもらいました。めっちゃ可愛いですよね。そしてあとブックカバーももらいました。はい、最後に最後じゃないんですけどまだありますね。次にキャンドゥで購入したものになります。ちょっと新しくできたキャンドゥがあってそこに行ってきました。はい、まずこちらのミニカードクッキーのやつですね。じゃしてますね。すいません、見にくいかな。すいません、見にくいと思うんですけど。次にふんわりベーカリーのドーナツとメロンパンの緑を購入しました。ちょっと開封します。はい、こちらになります。めっちゃ太いですね。聞こえますか？はい、そして匂いも良くてめっちゃ美味しそうですね。こちら後ろの焼き色も前の柄もめっちゃ可愛くて気に入ってます。100円だと思えないですね、このパン。次にふんわりベーカリーのメロンパンを開封します。こちらめっちゃ低反発なものを選んできたんですよ。こちらですね。焼き色めっちゃ綺麗なんです。結構初期不良が多いのとか聞いてたんですけど、こちら全然なくて良かったです。すごい低反発なんですよ。はい、低反発でめっちゃ気持ちいいです。
次ラストになります。こちらのピーチクラブというところで購入しました。転がっていってしまった。こちらになります。ちょっと入らない。はい、じゃん、顔パンになります。めっちゃ嬉しくて、こちらは開けないでおこうかなって思ってるんですけど、これ200円だったんですよ。で、すっごい低反発なんですよ。だからめっちゃ嬉しかったですね。こんなに身近に、やっぱり開けようかな。1回だけ開けて触ってみたいと思います。ちょっと袋から出さずに触りますね。もうほんまに低反発でめっちゃ気持ちいいです。ではおすすめなので皆さんも買ってみてください。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。